さん見えますか？今日はちょっといつもと気分を変えてこんなアングルで撮ってみました。多分逆光であんまり見えないと思うよ。そうかな。今日の天気は一応晴れてるけど雲が多いです。今日は雨が降るかもね。じゃああんまり遠出しない方がいいかな。もし降ってきたら帰ってくればいいんじゃない？雨宿りできるところがあれば昼寝してもいいし。それすなわち自由。いいね、私たちは自由だ。遭難中だけど。遭難中だけど自由なフリー。ん？ダジャレだ。狙っていったの？ん？自由なフリー。フリー、すごい、ダジャレになってた。たまたまでした。自販機チャレンジ。新しい自販機を見つけたので、また買えるかどうか挑戦してみたいと思います。はい。父、狙いは何ですか？コーラも飲みたいし、やっぱりミルクティーも魅力的だな。ミルクティーだけに？ミルクティーだけに？ミルク的？ミルク的？すごい。たまたまでした。さあ、どれにしますか？はい、ミルクティーにします。では祈ってください。ミルクティーさん、どうかお願いします。前から思ってたんだけど、祈る相手って自販機さんじゃないの？え？あ、そっか、本当だ。自販機さん、どうかミルクティーをお願いします。はい、それではちーちーさんの自販機チャレンジスタート。はっ、ついた。おお、あれ、待って、全部売り切れてる。残念。そんな、せっかく電源ついてるのに。ってことは、ん？コンセントは使えるってことじゃない？あ、本当だ、充電できる。すごい。なんと、電源を手に入れました。やった。コント、取り調べ。はぁ、なんで容疑かけられちゃったんだろう。誤解を解かなくちゃ。ガチャ。母さんが…いきなり泣き落とし？泣けないですよ、いきなり歌われても。お前も早めに入った方が楽になるんじゃないのか？だから刑事さん、何回も言ってるじゃないですか。私は何も知らないんですよ。嘘つき。本当ですよ。知らないわけがないだろうが。本当に知らないです。まあいい、いつまでもそうやって黙ってしらを切ったらいいじゃないか。あー、なんかもう疲れてきましたよ。嘘つけ。いや、嘘じゃないですよ。どんな嘘なんですか？本当は疲れてないって、どんな嘘なんですか？しかし、お前も相手が悪かったな。今まで俺にかかって吐かなかったやつは誰もいないんだよ。そうなんですか？なぜなら俺は吐かすためのいろんなパターンを持っているからな。そんなにパターンっていっぱいあるんですか？ああ、もはやお前は鳥の中の鳥だ。いやいや、カゴの中の鳥ですよね。鳥の中の鳥って私、筋金入りの鳥みたいじゃないですか。さあ、この俺から逃げ切ることができるかな。本当に知らないんですよ。吐け。知らないです。吐け吐け。あ、吐け。言い方のパターン？いや、その種類が豊富でもあんまり意味ないですよ。いいか、お前、
ネタは全て上がってんだよ。いや私を照らして。怖くないもん全然。お化けにも見えないし。ちょ、お前はあれか、今回の事件とは全く関係がないというのか。何の事件か知りませんけど、私本当に無関係ですから。ほう、なるほどな。じゃあお前は今回の被害者の名前すら知らないということか。はい、知らないです。今回の被害者、岡本、山岡、岡田、川岡、岡の岡、岡がつく人ばっかりなんですね。岡が嫌いなのかな、その犯人。そして今回の事件の鍵を握る人物、長尾。この人岡つかないんですね。長尾かなえだ。うわ、やっぱり岡ついてるじゃないですか。長岡ない。長岡ね。どうしたんですか急に。ダジャレ。でもその長尾には娘がいてな、長尾よし子って言うんだ。取り調べをしているうちに分かったが、どうやらその長尾よし子は被害者全員に対して常に殺意を抱いていたらしい。だから俺としてはそいつが怪しいと思っているんだ。じゃあその人呼びましょうよ。なんで私呼ばれてるんですか。しかし厄介なことに、その長尾よし子は動機ははっきりしているが、アリバイははっきりしていないんだ。じゃあやっぱりその人じゃないですか犯人。動機があってアリバイがないって。殺されたんだ長尾よし子は。え、殺されちゃったんですか。ああ、だから長尾よし子殺しの容疑者としてお前を呼んだ、そういうわけだ。いやでも私本当に知らないんです。それだけじゃないぞ、お前には他にも容疑がいっぱいかかっているからな。他にもあるんですか。私何があるんですか。麻薬犯、生死、犯人ごと、犯人ごと持ってるの私。何のために。他にも婦女、暴挙。いいじゃないですか、暴挙したならいいことしてますよね。狂気、乱舞。いやそんな喜んでないですよ。てかいいじゃないですか別に喜ぶぐらい。あと最近この辺一帯を荒らしているレイクマもいるらしい。お前だろ。違います。レイプマじゃなくてレイクマ。いや湖の化け物かなんかですか。よし、じゃあちょっとアリバイ聞こうか。アリバイですか。いいですよ。こっからが取り調べだと思うなよ。何ですかそれ。こっからが取り調べだって言われたら、いや今まで何だったんですかって言えるけど、それだとちょっとなんて答えたらいいのか分かんないんですけど。じゃあ聞くけども、お前は8月10日午後10時から9月10日午後10時の間何していた。いや範囲広くない。丸1ヶ月じゃないですか。そこは頑張って生活してましたよ。8月10日午後10時からの3時間だ、何してた。だから別の刑事さんにも言いましたけど、私はその時渋谷で一人でお酒を飲んでたんですよ。なるほどな。おい千鶴、お前が渋谷で酒を飲んでいる、それと全く同じ時間に新宿で酒を飲んでいる奴もいるんだ。当たり前じゃないですか、いますよそんな人いっぱい。何怒ってるんですか。いやいや、新宿の防犯カメラには同じ時間にお前らしき人物の群れが映っていたんだ。群れ、私群れでいたんですか。いや全然身に覚えないんですけど。てかカメラ壊れてません。おい千鶴、これに見覚えはないか。はい。これはお前の自宅から持ってきた包丁だ。おお。鑑識の結果、この包丁についていた指紋とお前の指紋がぴったりと一致した。当たり前じゃないですか。私んちの包丁を持ってきて何言ってるんですか。それは一致するに決まってるじゃないですか。どうだ、これだけネタが上がっているんだ。もはやどうあがいてもお前は野中の袋ネズミだ。袋の中のネズミね。野中の袋ネズミって何、どっかの地方の名産ですか。なかなか口を割らないな。じゃあちょっと休憩するか。え、腹減っただろ、飯食うか。ありがとうございます。カツ丼でいいか。はい。お、熱いうちに食え。ありがとうございます。ここのカツ丼うまいからな、いつも行列ができてて。本当だ、美味しいですね。おう、どうだ
うまいか！なんで今当てるんですか？何聞き出したいんですか？言いませんよ、こんな眩しいご飯。なるほどな。はあ？どうしたらお前は吐く気になるんだろうな。だから刑事さん、何回言ったらわかるんですか？私は何も知らないです。もういい加減にしてくださいよ。なんだと？こら！吐け！吐け！母さんが今泣き落とし！絶対タイミングおかしいでしょ。どうだ、少しは発訓筋になったか。発訓筋って何？発訓筋になったか。いや、発訓筋が分かんないのになってないです。もういい、座れ。お前も少しは国の両親のことを考えてみたらどうだ。俺にも両親がいてな、おおむねおふくろだ。おおむね？お父さんはちょっとしかいなかったのかな。でも俺のおふくろはな、なんか小さくて後ろ姿が妙に寂しいおふくろなんだ。いっつも親父に怒鳴られては畳を持って襖に挟まれてな、全身に粉葉を貼り付け、その毛穴からは暴走半島が伺えるんだ。どんなお母さんですか？全身に粉葉を貼り付けてって、それを剥がしてあげて。毛穴から暴走半島って、どういう構造してんの？お前も少しは目をつむっておふくろさんのことを思い出してみろ。はい。おふくろさんはお前を育てるために一生懸命働いている。毎日毎日、そしてその汚れた体を癒すためにお母さんはお風呂に入ろうとしております。お風呂にはもうムンムンと湯気が立ち上がり、その扉の前でお母さんまさにブラウスのボタンを一つ一つ外していくのであります。お、ブラです。ブラがあるではありませんか。お母さんはおもむろにブラにむさぼりつき、ホックを外しました。しかもそれがフロントホックだったために、もういきなりこうぽよんぽよんというものたちが踊り出すわけであります。そしてお母さん何をするかと思いきや、パンティー パンティーストッキングを力の限り引き裂き、意を決して最後の一枚をこうズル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 と、やめてやめて、もう最悪。お母さんのヌードを想像してどうすんの。うちのお母さんお風呂入るときにパンティーストッキングを力の限り引き裂いていたとは。どうだ、これで発訓筋になったか。だからそれが分かんないんです。すっごく綺麗だね。うん、来てよかった。ねえはじめちゃん、私たち死んじゃったのかな。なんで？だってこの島すっごく綺麗で、すっごく静かで、なんか天国みたいじゃない？もしかして私たちが乗ってきたあの飛行機が実は墜落してて、本当はもう私たち死んじゃってたりするのかなって。私はそれでもいい。え、なんで？そして毎日チーチーと笑い合えるんだったら場所はどこでもいい。そっか、そうかもね。サバイバル豆知識。無人島で活動する際に天候はとても重要な要素。いっと風や雲の動きだい動物や昆虫の行動をよく観察すると、ある程度痛い、ある程度の予測が痛い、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 痛いわよできるようになるわ。だから